Nova Parfait Chocolat。 デザートを贅沢に重ねました。初回のですね、一番最初の、挨拶をさせていただきます。ヤバード先生の松田と言います。どうぞよろしくお願いします。まず、1番、タバコは、喫煙場所を地下に用意してありますので、そちらでお願いします。で、2番、外出時は、スタッフに、声をかけてください。マンションがオートロックになっているので、そこはちょっとあれですね、あのスタッフの方に声をかけていただければいつも。そして3番目ですね、マンション住宅の方には迷惑にならないように、なるべくお願いします。結構あの近くにあのいろんな人が住んでいるので、あのそこだけちょっとご了承ください。そしてですね、4番目なんですけども、おトイレは、和室と地下にございますので、そちらをご使用ください。こちらと下の、部屋にもございます。そしてですね、5番目、ゴミはゴミ箱が、ゴミ袋が用意してありますので、そちらによろしくお願いいたします。そして6番目、お昼の焼肉パーティー時にですね、地下入り口にて参加費3000円を支払いとなりますので、はい、そして7番目、本日ですね、ドリンクなんですけど、もう、本日の出演者、奈々ちゃんと、佐川真由子さんですね、実験室バーを、地下出店しております。何実験室バーを出店しております。はい、そちらのご利用よろしくお願いいたします。どんなドリンクがあるかというのも、地下に行ってみて実際に確認してみてください。ということでですね、もう始めていきたいと思います。それではよろしくお願いいたします。止め方と、それから今回のセッティングのものをご用意いたしました。どっちがキラキラしますか？皆さん、こんにちは。こんにちは。ちょっと声が小さいようですね。もう一度行きましょう。こんにちは。こんにちは。はい、大変元気でよろしい。そこカメラ構えてる場合じゃないぞ。皆さん今、皆さんが今どういう状況に置かれているか分かっていますか？とするわけなんです。分かってない。まずちょっと先に自己紹介からさせていただきます。私がポングリッシュ塾長の、ポンこと本庄直樹と申します。よろしくお願いいたします。賄賂ね、賄賂ではあるお金で何でも
感じのやめていただける。はい、というわけでね、はい、まあ使っていいんですけど、思わず書いちゃったやつを日本線とかで消して残しておいた方が後々何かいいことがあるかもしれない。よく言うわ。はい、それも最低です。はい、はい、その辺ね、ぜひ来ちゃっていただいてということで、はい、それからですね、試験に際しまして、もういくつか、大事なことをね、説明させていただきます。まず携帯電話、携帯電話もしくは iPhone、 PHS、 ポケベル、その他もろもろ、こちらの方まず電源を切りください。もう堂々とこうやってたらもうこういきますから大丈夫ですか。そう、護身用の出さない、護身用の銃出さない今全くカメラには映ってないと思いますけどね。はい、電源を切って不正行為のないようにお願いします。それから隣の人との相談とかね、カンニングとかすぐ分かりますよ。もう並び順分かってますから、同じような間違い回答が続いてたらもうそこカンニングですから一発ですからね。そこのなんかメガネのなんか赤い服の人やらないよね、カンニング。やらない、絶対やらない。まあでもあそこはバカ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 並んでるんで、バカバカバカってなんだよ。どうだよ、バカってなんだ。はい、それでは早速試験の方に入ってみましょうか。はい、試験時間は、一応、まあ、1時間程度予定していますが、もしかしたらもっと早く終わるかもしれません。私先ほどちょっと見させていただいて、はい、どうでした。本当に、はい、本当に、じゃあ30分ぐらいで終わるかもしれない。はい、じゃあ、はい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 、何でしょうか。そうです、はい、もし30分以内で、はい、起こしてきたら、はい、じゃあ、イネミーとか出ても大丈夫ってことですよね。すみません、滑舌が悪くて、私は聞こえられない全然分からなかったです。何でしょうか。分かりませんね。テスト、早めに終わったら、はい、寝てもいいですか。は、は、は、ね、いや、ちょっと一人、テストというものが何なのかよく分かっていない生徒が混じっているようですが、無視して始めていきましょう。それでは、私の合図とともに、試験問題を表にして回答を始めてください。はい、それでは、ちょっと早い早い早い待って、なんでフライングしたんですか。ポンちゃん、もう少し待ってあげて、もう一人来る。あ、分かりました。そうですね、先にこれを、はい、じゃあ今日の一日の流れを、はい、それではこちらね、今日の流れでございます。まずね、まあ、この後、まあ、11時30分頃から試験を開始しまして、まあ、試験が終わり次第下の、方に、地下の方に移動していただいての焼肉パーティーと、さっきなんかどよめいていた何ですか、実験室場、ミャーコの実験室場、はあ、なるものがあるらしいので、まあ命知らずの方は飲んでみて、まあ、でも意外となんかね、前さ、ミャーコが作ったカクテルって飲んだことありますけど、意外と美味しかったですので、大あ今ピースサインを送って、しかもいなくなった、はい、意外と大丈夫だと思う、はい、でね、はい、ミャーコここ、そうです、今日のこのテスト、それから、まあ、中盤のね、部分もちょいちょいカメラ入りますけれども、あと最後、前合わせと表彰式、こちらの方に、カメラの方がね、入りますので、はい、じゃあ、宮子さんに試験問題をあげましょう。ありますか、大丈夫ですか。はい、あそこ、バカ揃いましたよ、大丈夫ですか。あそこ、もう、その3人はもう、絶対、並んでも感じるのが意味がないです。バカ、これだ、バカ、今。全員不正解の可能性がバカじゃないです。バカに囲まれてしまう。バカじゃない僕は。その前でアホ顔してる君大丈夫ですか。俺ね、本当に聞いてますよ。今収録中ですよ。彼プロとは思えない。山のライブは合ってないよ。合ってないよ。これで
再びこちらに戻ってきていただいて、はい、4時から答えを聞く。こちらがもう本日のメインイベント。そうです、ね、皆さんのどんだけの珍解答が出るかという、楽しみでしょうがないですね。バカが晒される時間でございます。教え育てると書いて教育ですよ。しかしこの毒ツルタケってのは全く無視されてます。あの他の食べられるキノコと区別しにくいんですわ。早くも1枚目は終わった生徒さんいらっしゃいますね。わずか開始5分です。急すれば通じるやつです。さあ、わかんない問題があったら後回しにしてわかる問題から解くというのも作戦ですよ。加害者がアリバイを作るために被害者で数時間から30分前に毒キノコのエッセンスを飲食させた。こういう推定で捜査進めていく。わかりました、ご苦労さん。不前が逃げた車ですが、所有者は不前吉武、住所は大阪でした。それで街頭の交番と連絡取ったんですが、3ヶ月前に引っ越して引き先に残しておらん。始まる前に3秒間言うから3秒間向きますね。お話ししましたように最強のバトルを決めろ、ポンネイッチ期末試験。はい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 、よろしくお願いします。3秒前は 3秒前に戻して3秒前から3秒前からいきます。はい、3、2、1、最強のバカは誰だ。ボングイッシュ期末試験
噛まないように間を空けて喋ったポンコと本庄だけ。さあ皆さん、すべての回答が出揃いました。午前中に受けていただいたんですね。そうです、はい、午前中に受けていただいた回答のすべて採点が終わりました。そしてこれからね、皆さんの点数を徐々に発表。